どうも、クピオ家の日常です。今日は嫁をもてなしてみたいと思います。このシリーズ久しぶりです。新しい車を買ったら毎回車に嫁を呼んで車内でご飯やお酒飲んで嫁をもてなすっていうのをやっていました。この中古のジルを買ってからまだやっていなかったので久々です。そして関西から北陸の富山県に移住して1年経つので、移住して感じたメリットデメリットを2人で話せたらと思います。そして今日はですね、超高級な日本酒、こちらと高級食材も用意してます。喜んでくれると思います。今日は久々のお二人きりやから、いつも嫁をもてなすシリーズやってきたよ、インディーもマッシュも。で今日ジルで久々にやった、もう全部俺がやるから、ほんま、楽しんでくれたら、でまずは骨折のはずっとしとって全然もうご飯も作られへんくって洗い物できへんくってな、お風呂も最初洗われへんかって、そうやで子供お世話もあってちょっといろいろ迷惑かけたけど、いや今回それも兼ねての、ご苦労さんもかけねてで俺ちょっとお酒はまだやめとこわ、せっかくやからね。骨折してからまだ一滴も飲んでないな。そうやね、今はもう普通に動くけどちょっとお酒はちょっとしばらくまだやめとこうかなと思って、で今日やねんけどもうご飯食べながら、でいいお酒も飲みながら、で移住してさ1年経ったから結構感じることあったやん、富山県に。その辺をお互い話しながら、移住とか考えてる人のなんか参考になれば。せっかくやしなんか景色いいところ移動して、でそこで景色見ながら食べようか。行きましょう。はい。気持ちいいな。富山県は結構大きい川がねたくさんあるから、すごい河川敷が多い。これは富山県のメリットやでな。もう早速1個目やな。この絶景見ながら汁で宴しようか。もう開けちゃうか、そこ。開けや。これ見て。めっちゃいいと思う。調味料とかね、全部入れたから調理しやすいし、なんかおしゃれなパスタ屋さんみたい。そうやろ。ラップ系はここに置いてね。すごい。これを3本することによってこう段差つけるからね。こうやって押しへんね、そうこっちも。すっごい。今日はなんと久々の鷹の目、超高級日本酒。めっちゃ久々やんな。まだな、鷹の目さんが送ってくれて、すごい。お値段なんと15,400円。すごい。これなかなか買われへんで。ほんまや、いつも送ってもらってんの。ほんまありがとうございますって感じやな。ほんまやし。久々に開けてみようか。開けよう。出た。あんま変わってないね、デザインは。でも味の改良がされてるって言ってたわ。そうなんや。俺今日飲まれへんけど。ほんまや。クピコ飲んで楽しんでくれたら。開けるで。すごいいい匂い。入れます。もういい香りすんで思い出すな。インディーの時もマッシュの時も。ほんまやな。この鷹の目な、ネットで毎週夜9時に販売してんねんけど、すぐ5分で売り切れるってさ、前も言ってたやろ。でまだ続いてるらしくて、すごない？大人気やね。だいたいそういうのって一時的なもんやんか。それを継続してんのは何でもそうやけどすごいと思う、継続っていうのはね。俺はもうお茶でクピコを飲んでもらって飲みますよ。カーキャンパイ。カーキャンパイ。この味これやねん。飲んだ瞬間にパイナップルみたいなさ、南国のトロピカルな感じ。でも最後になんかふわっと渋みが出てくんねんな。日本酒あんま飲まんやん。でもこれだけはほんまに飲めるよね。確かにね、俺も日本酒飲めへんけど、これやったら全然飲めるというか。そう。でまた面白いのが単体でも美味しいねんけど、料理と結構合うやん。で肉料理も合うし、海鮮系も合うし、で今日なんとね、鷹の目さんがまた送ってきてくれて、高級食材。すごいな。もう普段食べられへんやつあるからそれ食べながらで鷹の目合わせながら、ちょっと富山の話しようか、移住の。何これ。開けてみようか。木箱に入ってる。常陸牛って書いてある。うわすごい。シャトーブリアン。やば。分厚いよ、ほら見て。うわすごい。さあフライパン熱して焼いていくで、まずは軽く塩コショウしていきます。すごいね、この霜降り。いただきます。うわ
大きいね。でも1分でひっくり返すから、時間との勝負やね。なあ。わあ。側面も1本、分厚いからね、立つわ。わあ、すごいね。あとアルミホイルで包みます。2分。さあ、2分経ちました。おお。柔らか。うわ。うわー、すごい。うわ、さあ、どうでしょう。上手。めちゃくちゃいい感じになったね。お、できた。うわ。超レアやね。うん。やっぱいい肉しかできへんじゃん、こんなん。ほんま。てか焼くのがうますぎる。ねえ。いや、取説通り、1分通り。すごいわ。さあ、食べようか。いただきます。いただきます。じゃあ、そのまま行ってみましょうか。うん。うん。どう？びっくりした。はい、いらんぞ、これ。うん。柔らか。うん。とろけていく。すごい贅沢な味する。全然ちゃうね。うん。これで高菜めいくで。あー、これ、ほんまに合うわ。このおすすめというだけあって、この2つどっちの良さも引き出してる。タレとかさ、これマスタードもあるから、これで味変しながら。おお、いいね。でちょっと話しようか。富山県の。富山移住してさ、ちょっと1年経ったやんか。俺感じたのはすごい、なんか今まで大阪とかずっと住んどってさ、で奈良行ったりとかして、もう全然違う世界というか、違う国に来た感じ。知ってる人ももちろんおれへんし、テレビも全然違うし、全てがもう違うから、そうね。スーパーも全部知らんやんか。そうそうそう。だから第二の人生を楽しんでる感じやわ今。で早速まずデメリットからいきましょうか。住んでみてここちょっといまいちやったなみたいなある？なんかめっちゃ個人的な話やけど、漫画とかアニメとか好きで推しおんねんけど、イベントやりますってなった時に大体大阪か東京で、今回は行けないなって、なんか見送る機会が増えた。そういうのは富山あんまないよね。そうそうそう。あっても新潟とかやったりね。ああ、そうやな。そうそう、石川やったり、ね、とかな。富山ではないな。富山でなんかこっち聞いてからその富山の立ち位置が分かったな。その北陸でのなんか。それはあるかも。逆にある？そうや、俺は一番は足長町の巣。そこ家の軒下によくできんねんな。もうずっと戦っててんけど、4月になったら女王蜂が捕まえるようにまず罠を仕掛けたりとか、田んぼが多いからだからその餌場が多いみたいですごい気をつけてたにもかかわらずやっぱ蜂の巣ができちゃったっていう。で来年どうしよっかなとも今から頭悩ましてる。富山来てから熊の心配も増えたくない？ LINE 登録してるやん、市のさ出たら教えてくれねんな。でも大体里山っていうかな、こんなに身近にちょっと見える山で出るんやなっていうのも、最初来た時怖かったよね、すごい熊。そうやな、家まで来るんちゃうかっていう、でも近所の人もなんか来るわけないやろ的な感じで、普通に牡蠣とかも生やしまくってるやんか。ああいうの熊は狙うらしいけど、ああいうのやめてほしいよね。こっちからしたらさやめてほしいよねってでも確かにその情報知ってからは、近くの家とかな、あそこ牡蠣ついてんなっていうのはちょっと目につくっていうかね、思ったより現地の人はクマを恐れてないというか。そうそうそう、まあこっちだってこの1年間実際にクマ見んかったからね、それは何十年も見んかったらいけるやろってなるやろね。あとは庭で毒蛇出たね。あ、そうや退治してくれたな。いや最近ではモグラ塚っていうのがいっぱいできとってんな。だからモグラが通路掘っていってその余った土がモグラ塚になって出るみたいだから、モグラも庭におるってそんな普通ありえへんやん。初めてモグラの罠をセットしたりしてな。毎日庭回ってモグラおれへんかとかすごいチェックしてる。家の見回りすごいするよな最近。おじいちゃんみたいな。蜂の巣ないからあとさ、前さ、庭に謎の鳥が死んでたよな。死んでたな。でカラス食べとってんな。そうそう。それが庭で行われるっていうの。そうやねん。次さ、デメリットさ、ゴミ出しを車でせなあかんの。今までなかったよな。そうやな。ちょっと不便っちゃ不便やな、やっぱりな。そうやな。前はバーッと全部出すやん。でその後にまた1個さちょっとできちゃったみたいな時はまた歩いてパッと出しに行ってたけど、最近はもうそれはできへんから。そうやな。そのゴミで言ったら自治会のゴミ当番があんねんな。俺早速行ってきたけどまあちょうど先週ぐらいな当番やって結構あれやっぱ憂鬱やね。年に1回ぐらいやけど、あもうそろそろやなみたいな。あとはね、出前が何一つ届かない。こっち越してきてからかなり調べてん、この家に何か出前は届くのかって、めちゃくちゃ調べてゼロやった。ピザもマクドもお寿司とかも。何回でウーバーイーツ頼んでたもんな。
そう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 。奈良時代とか。そう、うん、そう、ウーバーイーツも出前館もないし、あんま使えんけどたまに使いたい時とかはな、デメリットやねそれね。そうやね。あとはね、冬に雪でさ、運転めっちゃ怖いっていう。雪な、移住した時さ積もってなかったから、広い道路走りやすいなと思ったけど、雪降ったらめっちゃ狭なんだよな。そうそう。雪関連のデメリットはやっぱり、北陸の雪は北海道とか雪とまた違うねんな。水分多く含んだ雪やから重たいねんな。だからワイパーをそのまましてたら曲がんねんなあれな。あれ今までね雪何回も行ったことあるけど、ワイパーそのままでも意外となんとかなんねん。北陸は普通にもう1日で曲がっちゃうから冬になったらもう上げてこないと、もしくは縦で止めるかやね、しないと。でなんか雪去年は現地の人に聞いたらすごい少なかったみたい、あれで、今年が結構多いみたいやから、ほんまの富山の雪のすごさを一番わかるんちゃう。そうなんや、寒さどうやった？やっぱ寒いよ。個人的に家の中で上着着るのあんま好きじゃないねんけど、もう着た去年は、家の中でパーカーじゃ寒いよね。ダウンコートがいる。こっちが冬は関西に比べると温度が5度低いぐらいかな。夏もちょっと低いな。そう涼しいのよ。北陸の天候で言ったら結構雨が多いやん。クピミ連れて近くの遊具で遊ぶときに結構滑り台とか濡れてんねんな。外の遊具は遊ばれへんっていうのがべちゃべちゃって、ちょっとデメリットやなと思った。で次メリットだけど、もうお肉は食べたから次。何まだあんの？これもね高野目さんが送ってくれて。何痛いやつ？あ、うわすごい。待って待って。なんと紅ズワイガニ。大きいよこれ。すごい。富山産の紅ズワイガニ。わお。これも茹でてくれてるから。あ、そうなんや。そのまま食べれるみたい。うわ。まずこの三角のとこ外します。あ、そこなんや。おお。いい音。あ、そうやってやるんだ。ちぎります。はい。わお。おお、取れた。はい、できました。ありがとう。で、これがカニ味噌。すごい入ってたな。すごいね。これつけて食べたら美味しいみたいけどね。あ、そうなんや。いただきます。いただきます。うわ。濃厚。カニ味噌につけたらめっちゃ美味しい。つけなくても美味しいかな。味付けされてるみたいに美味しい。自然な味でこれなんや。カニ味噌だけ食べてみないか。好きやろカニ味噌。めっちゃ好き。どう？すごい。ずっと濃厚や。もう味が消えへん。美味しい。カニ味噌爆弾って感じ。ここで高野目行くで。うわー、すごいわこれ。めっちゃ大人になった気分。合う？合う。お肉も合うし海鮮系も合うからすごいね。いろんな料理と。なんでやろね。不思議。このトロピカルな感じが何にでも合うのよ、意外と。なんかもううますぎて一気に食っちゃったな。な。結構カニ食ってたらほんまに喋ろうと思ったけどあれやな、喋られへんかったね。食べるのに必死になって。味噌の量もめっちゃ多かったね。こんな美味しいカニ味噌初めてやった。でそこに高野目合わせたらもう美味しいの息超えてた。これはほんまになんか日本のならでは食べ方やしさ。ほんまやね。日本でよかったなって感じやね。ほんまやね、これね。逆に富山移住して良かったことある？一番強く思うのはやっぱり人が少ないから車も少ないから車が運転できるようになった。そうやな。奈良じゃ運転できへんもんな。免許を取ったけど運転できないまま奈良で暮らしてて、で富山来てからやっとまともに運転できるようになった。自由になってよかったね。今まで行ける場所がなかったのがさ、もう一人でどこでも行けるようになったやんか。そう、最近やっとくぴみちゃんと2人でちょっと遠めのイベント行ったりとかもするし、違う人生始まったね。ほんまに。で俺も運転してて思うのがやっぱりすごい少ないから、富山割り込みとかも少ない気がする。なんかこんだけ車間かけてたらもう関西とか大阪って絶対入ってくるなっていうとこも入ってけへん。まっすぐな道走っとってそろそろ後ろ来てるかなってバックミラー見ても全然車おれへんかったりとか、信号待ちでもやっぱ人が少ないなっていう。ね、近くのマクドもさ、いつ行ったって絶対駐車場空いてるから。空いてるな。そう大阪帰ったらマクドの前って絶対渋滞してるから、そうそう帰ってきたわって感じがする。なんかそうマクド渋滞ができてるからね。なんかお祭りの時とかもさ、渋滞少ないしな。お祭り側がその駐車場を用意してくれてるっていうのもすごくない？そうやね。普通電車で来てくださいやん。で近くのショッピングモールとかも開放してんもんな。そう例えばイオンとか、そういうところを使ってくださいっても許可が出てて、そこに止めていけるっていうのがびっくりしたね、最初。医者関係もそうやね。すごい待ち時間少ない。病院、関西やったらもう午前中潰れちゃうって感じやけど、その辺はメリットやね。俺はね一番良かったのは蚊がいなかったよな。奈良の時とか大阪の時とかやっぱよく噛まれとったやんか。そう
すぐ噛まれる体質やねんな、大型やし、ちょっと庭出て草むらとかとすぐ刺されてたけど、もうこっち側は今回刺されへんかって、すごいね、庭おってもたまたまこの地域だけなんかもしれんけど、もうそれがねもう何より嬉しい。夜中結構外で作業とかするやん、俺、車いじったりとか、その時も刺されずに済むっていうのはめちゃくちゃ嬉しい。野生動物っていうかね、アオサギとかシラサギとか普通に飛んでんねんな、たまに道路の交差点とかも渡ってるしな。そうそうそう、鳥が生きやすい環境なんやな。食べ物もあって、自然が残ってるってことやろな。あとはね、富山県はイベントが多いなって思った。子供と一緒に行けるようなイベントも多いし、来週開催されるイベントが2つ3つあって、くびみちゃんとこれのどれに行こうかなって迷うぐらいの、要は幼稚園の子とかも会うもんな、行ったらな。そうそうそう、土曜とかはやっぱ家にずっとおると退屈かなって思うから、どっかに連れて行ってあげたいし、そういう時にそういうイベントがあるとすごく助かる。関西ももしかしたらあって、俺たちが子育てしなかったから気づかなかったからっていうのもあるかもしれんけど、でもお祭りの雰囲気すごいいいよね、これ。なんかローカルな感じで、もう町の人が屋台出してやってるっていうのもあるし、で俺ね結構嬉しかったのは、北陸ってやっぱり湿度高いねんな。だからね、俺めちゃくちゃ乾燥すんねんけど、全然乾燥せへんなって。もうええやん、おっさんやから。いやいや乾燥しちゃってええやん。もう冬場とかパキパキ割れとったやん。まあそうやんな。それがもう全然クリーム塗ってなくても乾燥せんなって。よかったね。鳩とかもなんか、もう笑ったらピキッていっちゃうやん、乾燥するやん。でも全然いけるし、何より家のさエアコンつけても乾燥せえへんのすごいなと思った。あ、そうやな。奈良とか大阪の時エアコンの暖房とかつけへんかったんや、乾燥しすぎて。あとは大きいショッピングモールもあるし、結構あるよね。そう、お買い物しやすい。なんか北陸最大級とか言うしね。あ、イオンとかね。そうそう。俺たちも結構田舎の方は住んだけど、アマゾンは届くからその辺は全然不便ないよね。そうだね。もうイオンがあってアマゾンが届けばもうどこでもいい。で生協もあるしね。そうそう、生協も使ってるし。だから今の時代は結構本当にどこでも住めるよね。こんだけだったら。そうそう。でそのショッピングモールが引くほど空いてんねんな。平日とかえぐいよな。フードコートが図書館みたいに勉強してる人も結構多いもんな。そう全部のお店好きすぎてて、注文するの恥ずかしいぐらいなんか。土日が関西の平日ぐらいちゃう。そうだね。で俺が良かったのはね、こういった今日とかもそうやけど河川敷とかがめちゃくちゃ多くて、こういうのとかは大阪はほんま皆無に近いね。堺の時は海とふれあい広場っていうとこがあってんけど、広いとこ。でももう今は人が多くてね、全然のどかじゃなくなっちゃったけど、奈良とかもね意外となかったりとかして、自然も結構あるけど車が入れてこうやって河川敷でゆっくりできるとかは少ないねんな。で富山は大きい川が何本か流れてるから、何本もあって、で町の方に行ってるから、本当にすぐ車で10本15本走らしたらこういったところがたくさんあるっていう、自分だけの秘密基地がいっぱい作れる感じだね。やっぱ立山どっからでも見えるやんか。そうやんな。冬の立山ほんま綺麗やから、これからまた見えてくる季節やな。そうやね。まだ1年経ったけど飽きへんな全然な。でなんか夕焼けとかって建物も少ないからさ、すごい綺麗やな。この前なんか夕日が綺麗やから3人でお散歩したりしてな。楽しかった。夕日やから散歩しようっていうのがたまにあんもんな。そうそうそう。そんなんなかったから。関西やったらもう川刺されるからやめとこうかってなるもんな、散歩したら。まあ住んでる地域がたまたまそうやったかもしれんけどね、蚊が多かったりとか。異常やったかもしれへんけど。あとはね、もう富山といえばみたいなことやけど、ご飯が美味しい。お寿司屋さん行ったら寿司食いねっていうお店が食べて衝撃やったよね。びっくりしたね。お寿司美味しすぎて、マグロが特に食べたことないマグロやったの。ねっとりしてるよな。そうそうそう。その辺は本当に富山の新鮮なお魚使ってるから美味しいよね。ね、本当に。でスーパーも面白いよね。富山の色が出てるなって思う。その土地だけのものが売ってるやんか。俺は結構ホタルイカの刺身が結構感動したかな。春ね、冬はブリのお刺身も美味しいし、ぐるぐるのかまぼこあれもよく買うし、富山の昆布巻きはご飯のおにぎりのやつは外でまぶしてんねんな。そうそうそう。あれも結構美味しい。今まで知らんかった食べ物をいっぱい買える。であとはアルビスっていうスーパーの焼き鳥とかめっちゃ美味しいよ。でも意外とちょっとあれって思ったのが、なんか肉の種類が少ないかなと思った。お家で焼肉しようってなった時にスーパーにお肉買いに行ったら、レバーとかもある時とない時あって、蜂の巣とかミノとかはもちろんないし、塩タンもなんかない時あるよね。あとこれは確証は得てないけど、この前スーパーで買ったお稲荷さんに中のご飯、あれに黒ごまが入ってなかった。入ってないな。黒ごまは入ってる派なの。あれ入ってないと思って。なんか変な感じするよね、黒ごま入ってなかったら。そうで寿司屋ですごいびっくりしたのが、俺まず赤だしから飲むねんな、寿司屋行ったら。赤だしがないね。
せやねん富山はな、結構ショッキングや結構ったよな。ショッキング。これはね味噌汁はあんねんけどうん赤だしじゃないねんな。ちょっとデメリット続きになっちゃうけど、うんあと野菜とかも届けへんな。あ、そうやね、たまにね生協でね、よく野菜を頼むんやけど、うん冬の頃やったかな、うん雪の影響で作物が育たなくてお届けできませんでしたっていうのがたまにあって、でこれ人少ないに通じるんやけど飲食店が人少ないがゆえに行ってもちょっと今一人しかいなくてってあーそう断られることが多々ある。あったあった、前王将行った時に、もう張り紙でこの時間から人が少なくなるから、この時間で閉めますみたいななあったよな。そうそうそう、で快適な分人少なくうんてそれで不便な部分もあるとこあるね。ね、そういうのな大阪とかで見たことないから、ないよねそんなんありなんやとは思ったよね、そうそう。最後なんかデメリットばっかし言っちゃったけどまあでもね富山いいとこも結構言ったし、でも全部それが富山の色やと思うよ、そうやな全部、受け入れて、うんもっと富山好きになっていくと思うよ。うん、1年経ってどう移住は成功やったのか、失敗やったのか。大成あ功よかったくぴみちゃんもすごい楽しそうやしね、今幼稚園行ってさ富山のお友達もできて、うん最近くぴみちゃん富山弁しゃべるで、あそうやんな、これかわいいぜとか言うね、でもあかんとかもあそうそう言うしできひんとか、うん大阪弁も言うから、なんかハイブリッドなんてなハイブリッド富山と大阪の富山もまだ行ったことないとこ結構多いからまだまだ遊べると思うし、立山とか黒部ダムとかあるやんか、それとかまだ行ってないし、そんなとかいろいろまた行って動画にしましょうか、でこれ宝目も結構飲んだな一人で家帰ってまたこれで宴しましょうか。美味しかったわ、ほんまこんなお肉もカニもいただいてな、鷹の目ねいただいてて思っててね、キャッチコピーあんねんけど、うまさのみを追求する、でクピオさんもさ、その動画に対してさ、結構真剣に面白さを追求するみたいなとこあるやん、そのストイックさが通じてるなとは思ってた、高野目とクピオのそうそんな恐れ多いよね。そうなんかすごいぴったりやなと思ってたの、じゃあ早く飲めるようにな手も感知させて、そうだね、この汁もいろいろ家族とどっか行くし、でその後もまたキャンピングカープロデュースとかいろいろあるから、なんかもしキャンピングカーもし増えたりとかしたらまた高野目でお祝いしようか。いいね。